今回は4月権利の高配当で株主優待もついている銘柄を2つ紹介します。ぜひ最後まで見て参考にしてください。チャプターもつけてあるのでそちらも活用してください。改めましてこんにちは、愛健です。それでは早速参りましょう。1つ目の銘柄はこちら。学上。現在の株価は1636円。PER は 8.9 倍と割安で、PBR は 1.58 倍。配当利回りは 4.58% と悪くありません。時価総額は約250億円と小型株です。まずは業績の推移です。多少の波はあるものの増収増益でここまで来ています。25年度は売上高のみ過去最高を更新していますが、今期は全項目で過去最高を更新見込みです。配当金も順調に増加させており、最近の地合いの悪さで株価も下落しており狙い目です。こちらは月足です。全体的な位置で見ると、ここしばらくのボックスの中では下限あたりです。利回りの水準から考えると悪くない位置です。週足で見ると分かりやすいですね。大きく下落してちょうど反発したところです。一気に上限のラインまでは行きませんが、短期的に見て半値戻しでも1750円程度まではありそうです。日足では1585円で反転し、現在1636円になっています。通常であれば半年程度かけて1800円程度までじわじわ戻る展開が予想されます。この位置でも配当利回りは 4.58% と悪くありませんし、PER で見てもここからなら下落耐性も高いので入るにはいい位置かと考えます。では3月9日に発表された決算資料から最近の予想を見ていきます。サマリーです。パッと見赤字に見えますが、学上は毎年1級はこんな感じで2級以降からプラス軸になってきます。大事なのは売上高です。前年同期比で若干の減収となっていますが、就職活動時期の早期化による季節要因で売上の時期が変わってきています。こちらは今やっている CM です。学上はご覧の通り、就活を支援する会社で10代から30代を中心にサービスを提供しています。イベントなども開催し、就活生と企業をつなげていくサービスを行っています。2026年の通期予想として、前年比では 20% から 40% 程度の増加を図り、2桁成長を目指します。1級での受注高は YOY で 10.4% と好調です。商品別の売上高は YOY で下振れが目立ちますが、季節要因ということであれば後ろ倒しになる部分もありますので、出だしとしてはまあまあです。エージェント事業の売上がすでに倍になっているのが目立ちます。2級以降の受注は順調に進行しているので次回も楽しみです。こちらはバランスシートです。いいですね。手元資金はやや減っていますが、費用が先行しているのでこれはしょうがないです。むしろ資産に対して負債がめちゃくちゃ少ないです。こちらは決算単身ですが、ここにある通り、自己資本比率が 91.2% と堅牢なのがわかります。資本効率は低下してきているものの、ROE も 12.9% と決して低くはないです。株主還元についてです。配当金は徐々に増配させており、21年からはすでに倍になっていて、今期で6期連続の予定です。配当成功は40から 50% 程度維持しています。そしてちょっと値が張りますが、優待もありまして、こちらは500株を保有すると3000円相当のクオカードがいただけます。学上は100株 16.3 万円、配当利回りは 4.58%、配当金の権利は4月と10月で、株主優待の権利は10月です。好業績、高配当、地合いの影響で株価下落のチャンス銘柄とも言えます。配当金と優待を合わせた総合利回りは 4.95% となります。決算書も読みやすくて分かりやすく、個人的には好感も持てる企業です。内容的にも悪くないと思いますし、よかったらチェックしてみてください。それでは2つ目の銘柄はこちら。ラクーンホールディングス。現在の株価は638円。PER は 14.4 倍。PBR は 2.80 倍。配当利回りは 4.23% と悪くありません。時価総額は約140億円と小型株です。高配当なのに高額な株主優待もありますので、そちらについては後ほど紹介します。まずは業績の推移です。順調に業績を拡大していると言えますが、24年度の減益が目につきます。こちらは EC 事業での海外送料の値下げを行ったことにより送料負担が増えたことと、広告宣伝費、販売促進費の大幅増加で減益となりました。その後は復調し、25年度に再び過去最高益を更新、そして今期も過去最高を更新する見込みです。先にラクーンホールディングスの事業を説明した方がこの後の話が分かりやすいので簡単に紹介します。事業は大きく分けて2つ。EC 事業、エレクトリックコマース事業とフィナンシャル事業です。EC 事業は Amazon とか楽天市場の B2B 版でメーカーとお店をつなぐ仕入れサイトです。これをスーパーデリバリーとして展開しています。
海外への発送も行っており、先ほどあった現役の話は、送料を負担することで海外顧客の拡大を狙いました。ラクーンホールディングスを介することで、面倒な輸出手続きなどは全てやってもらえますので、出店企業はめちゃくちゃ楽ができます。フィナンシャル事業では、ペイドというサービスで、売り手側の企業に代金を支払い、買い手側の売掛金回収もラクーンホールディングスが行います。請求業務を全て代行してもらえ、回収までやってくれます。これもまた助かるサービスです。そして、売り法というサブスクで売掛保証サービスを行っています。例えば取引先が倒産し、代金が払えなくなったら、代わりに支払ってくれます。保険みたいなもんですね。それではチャートを確認です。こちらは月足ですが、21年の4月23日に3320円をつけてからは大きく下落してきました。そして一度反発し、再び高値から大きく下落。461円で大底を作った後、ここまで来ました。週足です。先ほどあった461円から大きくうねって、現在はやや落ち着いてきたように見えます。日足で見ると、75日線も上抜けているので、良さそうな感じには見えます。この水準だと PER は 14.4 倍。高かった時期は30倍以上でしたので、それと比べるとだいぶ割安ではあります。配当利回りも 4.23% ですので、こちらも悪くない水準です。最初に決算単身から確認しましょう。この会社決算資料が見にくいというか、やや分かりにくいんですよね。でも、決算単身なら一目瞭然です。3級時点では売上高と営業利益は YOY でプラスとなっていますが、経常利益と四半期純利益は2桁マイナスとなっています。営業利益がプラスなのは本業がうまくいっているからで、経常利益が減少しているのはアドバンテッジパートナーズという会社と提携した際の手数料などによるものです。同じ理由で純利益も減少となっています。アドバンテッジパートナーズの提携は今後の成長に大きく関わっているので、こちらも合わせて紹介します。こちらにあるように、アドバンテッジパートナーズと事業提携の上、資金調達を実施しました。この会社はプライベートエクイティファンドの運営会社で、簡単に言うと企業に投資して、その企業の価値を上げてから売却して利益を得るプロ集団です。今まで関わってきた企業も数多くあり、皆さんが知っている会社もあるかと思います。こちらの取り決めにより、第三者割当の新株予約権、お金を払うと株がもらえる権利をもらいまして、そして転換した際は、ラクーンホールディングスがアドバンテッジパートナーズからお金を借りて、アドバンテッジパートナーズが望めば、その借金をチャラにして株にできる権利です。どちらもまだ株は発行されていませんが、公式価格が645円ですので、その株価に鞘寄せしている状況でもあります。さらに、権利を行使できるのは2026年の6月17日以降になるので、すぐに行使される恐れもないです。とはいえ増資ですからね。既存の株主からは禁忌されます。しかも総量が発行済み株数の 20% ぐらいあるのでかなりの量です。ですが、やり手の会社が支援に回って株価を 1.5 倍にしてくれるなら、希薄化以上の見返りがありますし、調達した資金は全部で50億円ぐらいあるんですけど、その使い道も M&A と事業拡大などへの投資として使われるので、これがうまくいけばさらなる飛躍が期待できます。アドバンテッジパートナーズは6月以降権利が行使できるようになっても、645円より株価が安いなら行使しませんし、株価が上がれば利益になるわけですから、上がりに上がってもういいかなというところで売り抜ければ最高なわけです。では直近の決算資料から最近の様子を確認します。売上高は YOY で 5.5% の増加とちょっと寂しい感じです。営業利益も9億円となっていますが、通期での目標は14億円です。微妙ではあります。連結ではこのようになっており、先ほど見た決算単身と同じ内容です。3級の時点で進捗率が 60% 台となっており、いまいちです。ちょっと怪しいですね。ここに今期からスタートした株主優待のコストとなっていますが、この優待が500株以上1年以上保有でデジタルギフト7500円相当、そして4月と10月に権利がありまして、年間で1万5000円になります。1000株だと倍ですね。だいたい1万人くらいの株主数で推移しているので、長期保有でハードルを超えている人を 25% くらいとすると、費用は5000万円くらいかと勝手に計算します。準備している費用はだいたいそのくらいなので妥当かもしれません。とにかく大事なのはこの GMV の数字が増えているかどうかです。GMV とは EC サイトやフリマアプリなどのプラットフォームで特定の期間内にいくら分の商品やサービスが売れたかを示す合計金額のことなので、これが 10% 以上で推移しているなら順調と見ていいでしょう。順調ですね。売り方の保証残高も積み上がっているので、こちらは直接現金を預かっているわけではないですが、使ってくれている企業が増えているということなので、毎月の固定収入が増え、取引データが増えることで審査の精度も上がるので、
無駄に保証金を払うリスクも減らせることになります。あとは単純に増えたからといって、ラクーンホールディングスの人員も増加するわけではないので、スケールメリットがあります。なので、目先の利益がトントンでも保証残高が積み上がっているなら、未来の確定したストック収益が増えているということになります。ビジネスモデルがとてもいい会社です。今後は大企業向けにも展開していき、事業拡大を目指します。資金もあるので、M&A が活発になりそうです。配当方針も変更しており、ちょっと珍しいタイプです。当期純利益12億円までは配当成功45から 50% として、それ以上の稼ぎに対しては段階的に配当成功を上昇させます。まるで所得税の累進課税のようです。それと今期は記念杯を出しているため、通常より5円多くなっています。ラクーンホールディングスは100株 6.3 万円、配当利回りは 4.23%、配当金の権利は4月と10月で、株主優待の権利も4月と10月です。好業績、高配当で株価は645円と安値で推移しています。配当金と優待を合わせた総合利回りは 8.93% と驚異的な数字です。売上は順調ですが、業績の進捗がいまいちな部分もあるので、次回の決算を見てから決めても遅くはないと考えます。よかったら参考にしてください。ということで今回は、4月権利の業績好調、高配当で株主優待もある銘柄を2つ紹介しました。気になった方は4月の銘柄リストに入れてチェックしてみてください。今後もいろいろな銘柄を定期的に紹介していきますので、動画が良かったという方はぜひチャンネル登録と高評価、さらに余裕があればハイプもお願いします。ご視聴ありがとうございました。